正式には天領奉行に探偵という役職はない。しかしまだ少年であるにもかかわらず、鹿の院同心は奉行所で事件解決の一端を担う第一人者だ。同僚をはじめ後悔の念に駆られる罪人までもが彼をこう称す。あの名探偵と。そんな彼の才能を前にすれば堅苦しい規則も譲歩して叱るべきだ。天才少年探偵の評判は高まってゆく一方である。また事件が起きたって？平勢より鹿の院平蔵は武力の行使を好まない。何しろ彼が最も誇りに思う武器は頭脳なのだ。だが幼い頃から父に教わってきた武術も時には罪人を制圧するための手段となることは彼も認めざるを得ない。事件を解決するのが探偵の仕事だが、もし事件を未然に防ぐことができればもっといい。彼はこう考えている。チーム内に鹿の院平蔵がいるとき、チーム内の自身のキャラクターがダッシュに消費するスタミナが減り、探索効率が上がる。鹿の院平蔵の通常攻撃は最大5段の連続攻撃で風ダメージを与える。銃撃では一定のスタミナを消費して左三脚を繰り出し敵に風ダメージを与える。元素スキルを短く押すと疾風を駆使して陸神剣を前方に打ち出し風ダメージを与える。長押しでは力をため陸神剣の威力を上げる変革効果を継続的に得る。変革効果は最大4層まで重ねがけでき、元素スキルボタンを離した瞬間あるいは力をため終わった瞬間により強い陸神剣を前方に打ち出す。変革効果を4層まで重ねると正論効果が付与される。これは直後の陸神剣をさらに強化し影響範囲をより広げる効果を持つ。天賦反論稽古を解放するとフィールド上で拡散反応を起こした鹿の院平蔵は陸神剣の変革効果を1層獲得するようになる。獲得は短時間内に1回のみだが、この効果をうまく利用すれば変革獲得の効率を上げ陸神剣の威力をさらに上げられる。鹿の院平蔵は直感型の探偵であり、いつも犯人の動機と手口を素早く見抜く。その効率の良さに同僚たちも平蔵と組めることを期待している。天賦隠遊寒波解放後は陸神剣が敵に命中すると平蔵自身を除くチーム全員の元素熟知が一定時間アップする。罪を認めろ。元素爆発を発動すると空中に跳ね上がり不動流真空弾を敵に蹴りつける。これは着弾時に爆発し捕獲の風穴を生成して近くの敵と物体を引き寄せ風範囲ダメージを与える。不動流真空弾が水、炎、氷、雷付着状態の敵に命中すると敵に開封心眼効果を与える。この効果はしばらくすると爆発して消え去るが、その際敵に付着していた元素の範囲ダメージを与える。この不動流真空弾は最大で4体の敵に開封心眼効果を付与できるが、1体の敵が同時に複数の元素による効果を受けることはない。鹿の院平蔵は知恵で問題を解決する方が好きだが、動きが機敏で家電の武術と戦局への鋭い判断力を持つ彼は周りの思う以上に近接格闘が得意だ。戦闘中彼の主な戦闘手段は陸神剣だ。陸神剣に影響する変革の総数を効率的に重ねることで敵により強い攻撃を与えられる。機が熟せば元素爆発を発動し不動流真空弾を蹴り出して敵に風ダメージを与える。チームメンバーとうまく協力できれば敵に開封心眼効果を与えることも可能だ。防御不能の敵を制圧することで罪の道を歩み続ける者たちを制止する。多くの探偵にとっては真実を見つけられればそれで終わりだ。事件が明らかになり犯人に相応の罰が課せられた時、探偵は安心して事件解決の達成感を味わえる。だが鹿の院平蔵は欲張りな男だ。彼は真実以上のものを求めている。己の名声で犯罪者を威嚇することで世の中の犯罪を減らそうとするとは、これが他のものであれば俺もその愚かな妄想を嘲笑っただろう。しかし彼の場合久々に期待できそうだ。
そういえば少し惜しいと思うこともある。このような才能を持つ鹿の院探偵があの契約の神殺害事件に居合わせていればと。